こんにちは。電気改め最終兵器一人ずつと書きまして、マクライアン武器だと申します。前回に引き続き、英傑大戦のデフェスに関連してきて、分かったことや、残っている、まだ解説してないカードなどの解説を利用していきたいと思います。今回は最初は、利口という特技について解説したいと思います。利口という特技は、コストに応じて流派ゲージが溜まった状態で出撃できる特技になっています。この画像のように、利口単で出撃したところ 90% 溜まった状態で沈んできておりましたので、1コストにつき 10% 溜まるものだと思います。流派を早く発動するほど戦況が有利になりやすいので、利口はとても戦況を動かしやすい特技だと思いますので、コストが余っていたら対応しているのも良いと思いました。前回に引き続きネクテストで廃止されたカードたちの解説をしようと思います。今回は赤い勢力の解説ですが、赤い勢力は冒頭で説明した通り、利口持ちがちょっと多い印象を受けましたね。それでは解説していきたいと思います。英傑レア曹操、ロケテストで唯一参戦した三英傑の一人。計略はリムの大号令で、名の通り効果時間の長い号令になっておりますね。対戦シリーズではおなじみのリム号令ですが、35カウント威力プラス3、式7と、デメリットがない代わりに少々控えめな点をしていますが、出たばっかりのゲームなので、長時間計略は控えめにした方がいいかなとは思うので、このぐらいなのかなと思います。本体スペックが、2.5 ボスの武力7なので、少々足を引っ張り気味かもしれませんが、結構脳筋に対して無限やりが高揚利口と、欲しい時は揃っているとは思いますが、今後追加のパーツ次第でどれだけ飲まれるようになるかで評価が変わってくると思います。 SR 馬場春信、武田24勝が1人、馬場春信が、今回も参戦。計略は不死身の鬼見ろと、戦国大戦の時のように、回復してくる計略なんですが、なんとこの計略、今回兵力がゼロになった瞬間全回復するというとんでも計略を実装できましたね。計略の式そのものも5で軽いので、連打されて一生敵陣に居座られるなんていうシーンが結構見受けられました。効果時間も10カウント近くありますので、まあ、ただそう重ね掛けはできないので、10カウントの間に2回殺せば死ぬので、ゴー、フェイトのヘラクレスさんよりかは優しいと思いました。そしてこの計略、少々悪いことができまして、この計略発動中に土方の計略でこの武将を落とすと、なんと撤退しないで、撤退エフェクトも出ないで、土方が 2.5 ストといった状態になった状態で、馬場さんも兵力全開で復活するという挙動が起きますので、なかなかちょっと悪いことにできそうなカードではあります。 SR カポート、2.5 コスの武力8、気合持ちの牙なので、敵陣に長く座りやすく、英傑攻を発生させやすいカードになってますので、少々相手にしててやったりかなと感じました。集積の睨みは時間の睨みかな、指揮号を払って、陣形が、今回の陣形は回転できないんですが、いつも通りカコートンのように、右にしか見えないから、まあ、右側にちょっと丸ができた形になってますね。武力が5を下げ、知力が3下げだったかな。知力を3下げますので、防衛でね、発動すると、知力低下も相まって、向上スピードを低下させたり、まあ、武力がね、きっちり5を下がりますので、武力13ぐらいまでは、サポートだけで見れるのかなと、いった感じになりますね。効果時間も11カウントほどありますので、一般的な号令よりは今長いのかなってなってますので、まあ、それなりに頼れるトンニーなのかなと思いました。 SR 草田元帥、2コス武力7、暴殺持ちの鉄砲で、数少ないダメージ計略をロケゼストで持ってきたカードですね。ダメージの範囲が、医療の炎、SR リクソンのような範囲を教えまして、横に広く、まあ、縦は、まあ、そうですね、本当にリクソンのような範囲でした。ダメ系での追加効果はなく、知力3がギリギリ焼け残るぐらいですが、まあ、範囲も広く、2コスト、あと知力7が持ってるから、この程度なの、の威力なのかなって感じがしました。
チップ上げればね、結構ダメージ、軽力のダメージ伸びた感覚がありましたので、まあなんかもうちょっとね、軽略とか、あと流派ですね、出力上昇とかで、無理やりダメージ、軽略の威力を上げたりとかできますので、少々ダメージ軽略には慎重なのかなと思いました。では、あまり捉えます。武力8のニコスキバと、優秀なスペック用にしていまして、軽略も疾風陣雷と、まあ極端な話、三国志大戦だと神速拳法、まあ、戦国大戦も疾風陣雷でしたね。武力上昇値がプラス3の移動速度 1.8 倍なので、最初から結構控えめな性能で作られてるかなと思いました。効果時間も6カウントで、知力依存がね全然伸ばしても、効果時間変わんなかったので 0.1 カウントぐらいかなと思いました。レア内藤正秀、親方様が呼んでいるでおなじみの内藤正秀さんが参戦。特にも技巧を持っておりまして武力78と、まあ、コスト対最高武力ではないが、文武両断スペックと、まあ、一回こんな感じのスペックかなというような感じの内藤さんですね。軽略は、奮撃の采配と、まあ、勢力限定ありの、武力プラス2兵力 40% 回復の、号令を実際で出てますので、最初からギブと一緒の勢力にこの計略を持ってきていいのかって思いましたが、周りの計略が強すぎるので持ってきてよかったと思います。レア武田信繁、今回も武田信玄の弟信繁がいまして、今回も、武力と知力が上がり、武田軍の知力を上げてくれるカードとして参戦してますね。特にも工業技巧と、武力7、知力8と、割とハイパースペックなカードをしておりまして、計略の方も武力がプラス4、知力プラス4と、三国志大戦やってる方はわかると思いますが、知力4も上がると、速度向上速度が上がりますので、迅速向上のプラス4号令、周期をねこのスペックが持ってきてるって思うととても強力なカードだと思います。効果時間も9カウントぐらいあるので本当に強いと思います。レア伊藤俊介、統一名将伊藤博文、初代総理ですねが、参戦していて、これマジ初代総理なのかよってびっくりしたカードです。軽略は敵水性炎、戦場にいる間武力と知力が徐々に上がる、まあアモーとかそういう計略ですね。ただし今回は知力が徐々に上がるので、向上スピードがマッハで向上できます。どれぐらいかっていうと多分2秒に1発、まあ、1カウントで1発向上できるかなっていう感じでした。ただし今回ゲーム上 1.5 コス以下の向上力がねだいぶ控えめになっておりますので、いくら武力高くてもまあ向上力はちょっとマイルドかなって気がしました。ただ横弓とか全然気にせずバンバン白が入るのはね結構爽快でした。レア井上モンタ、武力5の鉄砲で知力8と、契約要員としてはなかなかのスペックをしていまして、契約の方が武元者の暗躍、敵の武力を下げ、対象の部隊を撤退させる時に自分の主張していくと、あれですね、三国志大戦に参戦している蘇氏の契約と全く同じ契約ですね。対象の武力を半下げ、撤退させた時に、士気が2増えるのでポイントです。この井上門下と、先ほどの、伊藤俊介を同時に出陣させた時に出陣した時のポイントが変わりますので、そういう楽しみもあるようなので、いろんな武将で探してみたいかなと思いますね。レア早急、1.5 ボス武力6の基盤で、まあスペック要因って感じの契約ですね。速攻戦法を持っていて、基盤だからまあやはり速攻戦法も今回は結構マイルドな性能をしていたって感じがしましたね。武力3の向上力そのものは多分1.2 倍ぐらいなのかなと、あんまり変化が感じられませんでした。やはり警戒されてるのかなと思います。ノーマルイリエック1、1コス武力3知力5と、スペック枠としては優秀なスペックをしている1コス基盤に見えますが、計略の方がなんと決死の闘争という固有計略で、
武力と移動速度が上がり、ただし迎撃の受けた時のダメージが上がるとなっておりますが、なんとこの計略、武力式3なんですが、武力プラス3、移動速度が、感覚ですけど 2.5 倍速ぐらい速く、まあ、現状参戦している武将の中で一番速い速度を誇っていたカードですね。効果時間は6カウントぐらいですが、迎撃を受けない場面では、無類の強さを誇っていたと思います。ノーマル山形京介、武力3、知力4、伏兵持ちと、大変優秀なスペックをしており、計略の方も長槍戦法ですので、とりあえず困ったら1コス入れていいんじゃないかなっていう性能をしていますね。とりあえず困ったら使ってました。ノーマル須府正之助、1.5 コス武力5、知力7、防柵持ちと、柵が欲しいのならば採用できるスペックかなと思います。計略の方は男の意地で三国志再戦同様、武力が10上がり効果時間終了時撤退する計略となっております。なんか高杉ウヌは天を目指さずとかと、なんかまあ見た目通りなんか世紀末剣王みたいな、セリフ回しとなっております。まあかっこいいですね。ノーマル諸角虎貞、武田くんで参戦していた武将が、今回も参戦していますね。あんまり有名どころでない武将も参戦しているところを見ると、カードプールの方も結構いっぱい用意してくると思えてきますね。計略の方は、貫通射撃、貫通射撃今回射程延長とかはついてないので、少々旧作の戦国大戦と比べると使いづらいかもしれませんね。弓じゃなくて鉄砲を持ってきてますね。まあやはり全体的に鉄砲を使わせたいのかなと思いました。ノーマル三条富士、武田信玄公の、お嫁さんで、相変わらずレアリティ低い感じにはなっておりますが、それでも計略の方は正直この勢力最強計略と言っても過言ではない計略をしていますね。四季さんで使える神速の祈り、最も武力の高い、赤の味方の武力と移動速度が上がると。四季3で武力がプラス3、移動速度多分 1.8 倍ぐらい、まあ、投げの、疾風陣雷という形になっておりますが、まあ、四季3ですので、お好みの武将にかけて、しかも2度分けできる、これが多分一番の強みですね。とっても強いカードでノーマルなのでおすすめです。ノーマル寺島中三郎、武力3、知力2、復活持ちと、まあ、わらデッキの端投げ要因って感じはしますが、前回の解説動画でも言った通り、知力に応じて向上スピードが変わりますので、端攻め要因としては少々使いづらいかなとは思います。ただしやはり復活持ちは優秀なので、バンバン端に投げていきたいかなって思いはしましたね。計略の方は強化戦法ですが、このゲームの強化戦法は武力6も上がってしまうので、とっても強いので、変な計略持っているよりかは強いかなと思います。やはり端投げの剣豪は今作結構強いのかなって気がしますので、まあ剣豪だと優秀かなと思いました。ノーマル浮き、三国志大戦より参戦の浮きんさんですが、本当に今までとは全く姿に通わない形で、ついに納金スペックになった浮金さんって感じですね。今まではどうしてもなんか最高武力もらえなかったり、伏兵持ってたりだったんですが、もう武力8、2コス、もう優秀スペックで来ましたね。計略の方はギブの長槍術、武力3上がって槍が長くなったりするんですが、効果時間の方が永続で式4なので、とても強い。いや、ほんと武力8が持ってる計略にしてはもうここ点って言っていいぐらい強い気がしますので、ちょっと強いと思います、このカード。ノーマル、長い歌。1.5 コス武力3、防作技巧と、まあ完全に計略要因なスペックをしておりますが、計略の方が、失墜の検索、江戸幕末の武将の武力が4上がって、効果終了時にこの武将が撤退してない場合、自分の死が上がる。ただし自身は撤退すると。8カウントほど武力4上がって、
計略終了時に士気が増えるんですが、一応4以上上昇しているのは確認してまして、最大状況の士気で打って、まあ、6打ってまた6が使える状況になっているところまで確認したんですが、ちょっといくつ増えてるか分かんないので、まあ、多分プラス4かなと思います。ノーマル毛利高近、スターターの1枚で、1.5 コス武力5、知力5、紅葉持ちと、非常に優秀なスペックをしており、計略の方も候補式、式4で、自身以外の武将の武力を3上げられる号令となっておりますので、連打したり、小回りが効いたりと優秀な計略ですので、スターターにしてはいいカード入れてくれてるなと思いました。ノーマル大熊智秀、こちらもスターターの1枚で、1.5 コス武力5、知力3、復活気合と、まあ、投げ捨て性能のゴンゲって感じもしつつ、まあ、使い取り回ししやすいカードかなっていう感じで、スターターとしてはありがたい計略スペックしてると思いますね。計略の方も刹那の怪力と、まあ、計略時間は3カウントほどなのですが、武力が8上がったかな。まあその刹那計略も使いやすくがいいので、最初の頃とりあえず困ったらこいつを押して守りきるみたいな使い方ができそうなので、まあスターターにしてはいい武将を入れてくれたかなと思います。まあ正直武力6の方が使われるから、ちょっとそのうち見なくなるのかなとは思いますが、まあ復活も持ってますので、わらパーツとしても使い勝手がいいかなと思います。スターターソースを持ち合わせていないので、スペックはこちらで代用させていただきます。3コス97の基盤になってますね。スターターソースですが、計略の方が式で、先ほどじゃないですね、前回の動画でも解説した通り、式5プラス4、範囲が結構広い計略なので、スターターとしては結構使いやすいカードになってますね。そして、赤い勢力、今3コスト以上が存在しなくて、最高コスト 2.5 コストなので、このスターター総数が3コストの武力9になるので、もしかしたらですけど、パーツとして使いやすいかもしれないので、結構悪くないのかなと思っております。3コス97式持ち。そうですね。3コストなので、前線にいたら、英傑光も回しやすいですし、補助計略もね結構ありますので、まあ、ただ親方様が待っていますので、確か 3.5 コス武力10、知力11の風林火山だった気がするので、まあちょっとお役目ごめんにはなりやすいのかなと思います。まあ本家として見ないとわからないので、そこら辺は様子見しながらですかね。ありがとうございます。ここまでご視聴していただきありがとうございます。まあこれでパート2、2回目の動画投稿になりましたが、まあ、2回目投稿してみての感想なんですけど、本当にセリフ回しって難しいなって思うばかりでございます。でもまあ動画投稿もね、なんかすごいこうやって練習していると、どんどんやってみたいなって思えてきますので、今後ともなんかこう視聴していただけるとありがたい限りでございます。まあ私としてもね、こう戦国大戦がちょっと好きだったプレイヤーとしては、もう一回戦国大戦がね畳まれてしまった時の悲しみを思うと、本当にこうやってまた英傑大戦で戦国大戦の武将たちが使えるのが楽しみで楽しみでしょうがないので、この界隈もまた盛り上がってくれると本当に信じて、僕も、まあ、いろいろ情報発信していきたいなと思っておりますので、よかったら高評価、低評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。ここまでご視聴ありがとうございました。